連中がそこまで。どうか村をお助けください。えい、黙れ。我らは帝の軍ぞ。下船の者に構ってやる暇などないわ。助けてくれ。村が我らに任せてくれ。軍長よっと村を救うぞ。敵を通しちまったか。こんなんじゃ暴れ足りねえぜ。五冠末期、誰もが乱の兆しを感じていた。朝廷の腐敗により政治は乱れ、災害異変により人心は揺れた。先の見えない世に民は苦しみ疲弊していた。そんな中、太平堂の教祖張鶴が民の不安を煽り挙兵。後に言う黄巾の乱を起こす。蒼天を覆い尽くさんとする黄天の雲。危機を感じた朝廷は各地で義勇兵を募った。ここに民を思い戦う男がいる。前漢の中山聖王の末裔、劉備。生まれし時は違えども死ぬ時は同じ。桃園でそう誓いを交わした兄弟と共に彼は戦火に飛び込んだ。苦しむ者を救うことが己の使命であると信じて。いや、張鶴ってやつを倒せばいいんだな。一気に攻め込んじまうぜ。故郷には
友や家族が待っている。ここで倒れるわけにはいかんぞ。こいつ何のみ。おお、救援感謝するぞ。なんだ、追いつくれ。正規の兵ではないのか。やりおるな。我が陣営にも良い影響が出ようぞ。見事だ。そなたは我が策に欠かせぬ。Okay.
次は容赦しねえぞ。敵将撃ち取ったり。調子に乗って周りが見えなくなったか。観念せよ。行くぞ。撃ち取ったり。撃たれば面目が立たぬ。さあ勝負せ。蒼天はすでに燃え尽きておる。天意に逆らう武者どもをこの裁きの炎で灰にせん。皆のため聞くことはできぬ。燃えたて裁きの炎よ、その天の本部が燃え焼き尽くすのだ。兄者、恐れることはありますまい。この手の術には何か仕掛けがあるもの。ここが天下我に与えた試練か。私の時はどうだ。死の説教ライダレンダン。行くぞ。惑いもがく者よ、我を倒して何をなさんとす。私はただ乱を収めたかっただけだ。愚かな。蒼天はすでに死す。我なき後も新たな乱が次々と起ころう。たとえそうだとしても苦しむ者あらば私は救いの手を差し伸べる。哀れなるほどに無垢なるものよ。その無垢さが汝の近しき者どもに不幸を招こう。民を救い、世を救うことはもはや絵空事なのか。劉備の尽力により黄巾の乱は収束に向かった。その後も劉備は民のために戦うが、平和の兆しは一向に見えない。そして官室の権威は奈落の底へと落ちた。この現状に名族袁紹が立ち上がる。悪政の元凶である宦官十条寺を討つべし。彼は軍友を集め十条寺を誅殺したのである。だが集まった軍友の中に十条寺を上回る暴風が存在した。その脅威の名は清涼の董卓。董卓は幼い帝を傀儡とすると暴力と恐怖で都を支配した。これに対し袁紹は諸侯を集め
反董卓連合軍を結成する。終わらぬ乱を嘆くより今苦しんでいる人を救いたい。劉備、関羽、張飛の足は自然と連合軍の陣営に向かっていた。世を憂う兄弟の前に堅牢なる止水艦、古老艦が立ちはだかる。面々ばかりだ。我らが英雄は未だ無名。なれどこの戦いで董卓を討ち名を知らしめる。